最近何をしても痩せなくなった。歩くのも遅くなってすぐに疲れちゃう。なんだか体がだる重、時々膝や腰も痛くなる。よく眠れなくて朝すっきりしない。なんかモヤモヤしてやる気が出ないし、時々イライラして家族にも当たっちゃうんです。そうそう、たくさん当てはまりますっていうあなた、かなり血流が悪くなっている可能性があります。でも大丈夫、更年期だからって諦める前に今日のこの簡単なストレッチを一緒にやってみてください。下半身のストレッチをして血流を良くすることで、これら全部の不調がどんどん解消していきます。大事なことはね、実はこの足首っていうのは全身の土台なんですよね。足首が硬くなって土台が崩れちゃうと全身が歪んで、肩が凝っちゃったり首が痛くなっちゃったり腰が痛くなったり、歩くのもね、こういう風にペタペタ歩きになっちゃって大股で歩けないので代謝も下がって太りやすくなります。逆に言えばこの足首を柔らかくするだけで、きつい筋トレや長時間の運動はしなくても体が劇的に改善してきますから、まずは一度私と一緒にやってみましょう。長めのね、こういうタオルがある人はストレッチ用のロープを用意してください。ロープなくてもね、タオルがあれば大丈夫です。はい、今日のストレッチは全部寝たままでできます。まずはね、ふくらはぎ、これね、寝る前のストレッチでも最初にやりますが、ふくらはぎのリリースをしましょう。足首を柔らかくするためにはね、まずこのふくらはぎのリリースがとっても大事になります。足がね、むくみやすいんですって方もね、もうただもうこれ寝ながらこうやってゴシゴシってするだけ、これだけやって寝るだけでも明日の朝ね、むくみが全然違いますからね。もう今日は何にもやりたくねえ、もう眠いって日も目つぶりながらね、これだけでもやってください。この外側をやったり内側をやったりね、ちょっとここ痛いなーってところをやっていきましょう。はい、オッケー。今度反対の足でーす。こういろいろね、やってると、あ、この辺が気持ちいいな、いつもここが硬いなってね、自分の体分かってきます。あとね、この真ん中辺をちょうど押してる状態で足首をこういう風に動かしても、動かすと中でこう筋肉がムニュムニュって動きますよね。これもね、リリースになるので、足を動かしたり止めて逆にこっちのね、足首を動かす、これでもいいですね。気持ちがいい方をやっていきましょう。私やっぱ特にこの内側のこのね、骨の際がすごく硬くなりやすいので、いつもここねやってます。はい、 OK です。ではここからね、ちょっとタオルを使っていきます。はい、足のね、土踏まずではなくって指の付け根のところにね、こうちょうどタオルが来るようにすると足首が動きやすくなるので、少し上の方にタオルを引っ掛けて、できるだけね、肩の力を抜きましょう。で、膝を伸ばせるところまで自分の方に持ってきます。伸ばせる位置がね、もうこのぐらい、もっと遠いでしょうね、長めのタオル用意してください。これも人によって違いますから、もっとこっちまで来る人はこっち持ってきてもいいし、膝を伸ばした状態で持たくないぐらいのところまで持ってきます。残りの足はこうやって立てて OK で、ギリギリ、あー、ここで止まっちゃうなってところまで来たら、こっからがポイント。ちょっと軽く手で手前にこうね、引っ張りながら足首を動かしていきます。おー、そうするとどうですか、なんかこのふくらはぎのこの辺ね、膝の裏あたりがピーンって伸びますよね。できるだけ押したらしっかり手前に引く、押す、引く、押す、引く、しっかり動かしていきます。で、余裕があったら少しずつ自分のね、顔の方に近づけていきましょう。で、また動かしていきます。で、でもこれどうにも膝の裏が痛くて無理って人、一度ちょっとタオルを置いて、このね、膝の裏の皮をこういう風にちょっとつまんでみてください。膝の裏のね、皮がベタってくっついちゃってると、もうここがね、痛くてしょうがないんですよ。だからちょっとね、膝裏をつまプルします。
こっち上の方が痛いなって人は上の方もでもいいし、ふくらはぎが痛いなって人はふくらはぎをちょっとつまんでこうやって動かします。ちょうどこのね、膝の裏って本当にくっついてるので、ここのね皮をちょっとつまみましょう。はい、でもう一度引っ掛けてやってみると、おお、さっきよりだいぶ楽でしょ。でそのまままた足首をこう動かします。ふくらはぎはね、ほらポンプの役割をするっていうじゃないですか。心臓から出た血液が下に降りていったのをね、上に上げる役割がこのふくらはぎの筋肉になります。でもね、そんな筋トレしなくても、まずはね柔らかく足首が動くようになれば、ただ歩くだけでね、しっかりふくらはぎ使えるようになるので、柔らかくしておくことが大事です。はい、 OK。 そしたらね、この足を反対側の膝の上あたりまでちょっと持ってって、しっかり膝を伸ばしてみましょう。あー、そうするとこのちょっと外側からお尻の辺、この辺が伸びませんか。そう、ここがねすごく硬くなる人が多いんです。そうすると膝が痛くなったり腰が痛くなったりね、すごくしやすいので、この外側のラインをね伸ばしながら足首をキュッキュッと手前に引く。あー、痛い。はい、だけどここしっかり伸ばすと足がすごく軽くなります。そのまま深呼吸、ふーふー、はい、 OK。 で今度は片手でタオルをまとめて持って外側に足を開いていきます。で反対の足をね外側に曲げてる状態で押さえておきましょう。そうすると今度内ももが伸びますね。この内もももね硬くなると本当にね歩幅が狭くなります。歩幅が狭い人は心疾患とかのね病気になりやすいというデータもあるんですね。だからしっかりね内もも伸ばしていきましょう。はい、ゆっくり戻ります。はい、ずいぶんね足が軽くなりました。この状態でねやった方とやってない方、こっち重いでしょ。やってる方はねスルスル上がるけど、やってない方はなんかもういろんなところがへばりついて硬い。そう、これが体が重い原因なんです。筋トレしなくても柔らかくなればどんどんね体が軽くなります。この固まってるのを取ることが大事なんです。では反対の足やっていきます。今度はねちょっとこのストレッチロープを私は使ってみますね。このロープだとねこの丸があって、この輪っかの中にね足を通して、手も輪っかの中に通せるので、肩にね力が入りやすい人、ロープがあるとすごくやりやすいです。肘をこう曲げてもいいし、近くを持って肘を伸ばしてる状態でもいいので、自分がね一番持って力を抜いてやりやすいところに手を引っ掛けましょう。でなるべく膝を伸ばして顔の方に近づけて来れるところまで来たら、そこで足首を動かします。こっち硬い。やっぱりね膝の裏が私も痛いので、ちょっと一旦やめて膝の裏をつまぷるします。でこのつまぷるの一手間がやっぱり大事ですね。特にもう体がね硬い人は無理やりストレッチやっても痛いだけで全然伸びないでしょ。私もそうなんですけど、だからねストレッチやってもやめたって続かなくなっちゃうので、ストレッチってちゃんとねこの筋膜を剥がすと実はだんだん気持ちよくなってきます。痛い時はね無理して伸ばさないで、まずはちょっとつまぷるをして筋膜を剥がして、筋肉をね動きやすい状態にしてあげます。それからもう一度伸ばしていきます。そうするとおー、さっきよりねかなり楽ですよね。肩の力を抜いて自分の方に持ってきて、足首をキュッキュッと動かしていきます。無理しなくていいです。ちょっと痛気持ちいいぐらいの場所で動かして、しっかり足首を手前に、こう90度より来ない人はねちょっと硬いです。90度よりも足首がね上に来るようにしっかり動かしていきましょう。はい、そしたら反対の足の上まで持ってきて、できるだけ足首をキュッとこの外側が伸びますね。はい、息を止めずに深呼吸、ふー、伸びる。
はい、オッケー。で、反対側に持って、内ももを伸ばしていきます。で、息を吸って、ふー、吐きます。この時もね、足首伸びちゃわないように、足首をキュッと手前に引いて、できるだけ顔の方に持ってきますよ。はい、吸って、ふー。はい、吸って、ふー。膝をしっかり伸ばします。はい、オッケー。ゆっくり戻りましょう。はい、じゃあちょっと両方の足上に上げてみてください。だいぶ上がりやすくなったでしょう。これなんです。これね、もうこの辺がベタベタくっついちゃって硬くなってるのに、一生懸命ねこう運動してもちっちゃくしか動けないからなかなか痩せない。まずは柔らかくすることで日常生活でもね大きく動けるようになりますから、どんどん痩せやすくなります。せっかく動きやすくなったので、最後ねちょっとお腹に力を入れて20回だけ足踏みをしていきましょう。これだけでねお腹痩せにもすごく効果があります。息を吐いた時ってねお腹が硬くなりやすいので、息を吐きながらふーっていう風にね足を上げていきましょう。20回頑張って、せーの、1、2、息吐いて、ふーふー、はい、5、6、できるだけ上に、7、8、9、10、あと10回、1、大きく、2、足を伸ばせる人はちょっと伸ばしましょう、4、はい頑張って、5、6、7、8、9、10、はい、オッケー、お疲れ様でした。はい、では両手足を上に伸ばしてぐーっと伸びます。はい、伸びながらお腹を触ってみるとぺっちゃんこになってますね。はい、股関節のストレッチとね今のお腹に力を入れながら足踏み、これだけでもお腹がぺっちゃんこになっていって全身痩せモードになります。ゆっくり戻りましょう。はい、お疲れ様でした。どうですか、なんかちょっとね全身ポカポカあったかくなって血流が良くなったなって感じが今してると思います。なんだかね頭もすっきり気分も良くないですか。それ気のせいじゃないんです。下半身のね血流が良くなることで全身の血流がアップしますから、脳にも血流が流れて頭がスッキリすると気分も良くなってくるんですね。今日のこのストレッチを続けることで血流がアップして体が軽く動けるだけじゃなくって心も軽くなって、で夜は熟睡、次の日の朝はやる気満々にだんだんなってきます。更年期世代は忙しいしそんなに頑張れない、だけど諦めなくても大丈夫。こんなね簡単なストレッチで体も心も楽になりますから、私と一緒に毎日少しずつやっていきましょう。プレ更年期、更年期世代、もう更年期は終わったけどなんかまだ不調があるよなっていうあなた、ストレッチを始めてみて体型や体調結構良くなってきましたよってあなた、ぜひねコメント欄で教えてください。みんなでね成果をシェアし合って一緒に頑張っていきましょう。うっぐんぐーん、一緒に頑張ろう。三日坊主でなかなか運動が続かないとか長い動画は私は苦手というあなたのために、みっこ LINE 公式アカウントがリニューアルしました。はい、なんと今回のリニューアルで新しくみっこハッピーストレッチが追加されました。1日1回みっこハッピーストレッチをポチッと押していただくと短いね1分とか2分ぐらいの短い動画が流れるので、それをね1日1回みっこと一緒にやってやったよってスタンプが押せるんです。もうこれがいい。昔のねラジオ体操やってた時みたいにスタンプをポチッと押していくとなんかよしよしってやろうってやる気になるじゃないですか。それでぜひ毎日1回ストレッチを続けてください。そしてなんとなんとさらにこのスタンプカード頑張って貯めてもらうと豪華プレゼントがもらえます。
プレゼントの内容はね、ぜひ LINE 公式アカウントの方を見ていただくと分かりますから、 YouTube のタイトルの横に矢印があるので、矢印のところをねポチッと押してもらうと説明の欄が出てきます。そこから LINE 公式アカウントをさらにポチッと押していただいて、 LINE でお友達になってください。毎日ちょっとだけでもね、運動する習慣をつけて自分に丸をしていきましょう。40代からの動けるカエルチャンネル、まだまだ元気に遊ぶぞ。うー